非常に強い勢力を保ったまま、台風15号が九州に接近しています。台風が通過した石垣島では、最大瞬間風速が国内で20年ぶりとなる70メートルを超えました。夜に入り、雨、風が強まってきました。台風15号は、勢力を維持したまま九州南部に接近、上陸の恐れがあります。猛烈な風に煽られ、ひっくり返った車。駐車場の車は植え込みに乗り上げ、中には裏返しになり、フェンスにもたれかかった車も。23日夜、台風が最も接近した石垣島では、記録的な暴風に見舞われました。石垣島では、23日午後9時過ぎ、観測史上最大となる71メートルの最大瞬間風速を観測しました。国内で70メートルを超える最大瞬間風速が観測されたのは、およそ20年ぶりです。一夜明けた石垣島。台風の威力を物語るように、この道路では、電柱がなぎ倒され、通行ができなくなっていました。